はい、チルチルです。今回はシリコンルーブ DX1 本あればマルチに使えてコスパも耐水性も耐久性も良いってところを紹介していきます。今回は事前に愛車ミニの洗車を終えた状態で始めていきます。シリコンルーブ DX はこのチャンネルでは新シリコン洗車になり得るのではないかなということで、ここまで複数の動画をアップして紹介はしていますが、ボディに関してはこちらの動画を参考にしてみてください。ちなみにこのチャンネルでは洗車およびシリコン洗車歴7年の経験をもとにシリコン洗車関係の動画を多くアップしていますので、チャンネル登録もお願いします。で、本日はフロントガラスにもシリコンルーブ DX とタイヤにもシリコンルーブ DX について見ていきます。まずはフロントガラスの現状の撥水について見ていきますが、この通りシリコン安定ボディともなってくると水洗車のみでもしっかりバチバチに撥水しています。ちなみに前回シリコンを追加したのは去年の11月頃で、それから4ヶ月は経過していますが、それでもこの撥水能力です。シリコンは撥水性能に耐久性がないとよく言われていますが、それはシリコンを1回や2回施工しただけのシリコンボディを知らない方の意見で、シリコンボディともなってくると耐久性はしっかりあるっていうことです。まあこの点が勘違いしている方が多い要因ですよね。シリコン洗車はシリコン安定になってこそのシリコン洗車っていうことです。で、現在シャワーで散水して引きの状態で見ていますが、この通りしっかり撥水しています。まあこの状態でシリコンを乗せる必要性が全くありませんが、フロントガラスへのリクエストも多いので始めていきます。では早速こちらのシリコンルーブ DX をこの箇所に施工していきます。まあとてもリクエストが多いのでそれに応えていきます。で、こちらの綺麗なショップタオルを使って行っていきますね。で、軽く噴霧器を使ってまずはショップタオルを軽く濡らしていきます。で、実際にショップタオルにスプレーしていきます。で、あとは軽くガラス全体に伸ばしていく、これだけのことです。本当にシンプルです。 KF96 シリコンであれ、今回のシリコンルーブ DX であれ、施工自体はシンプルで何ら難しいことは一切ありません。フロントガラスとリアガラスを分けて考えておられる方が多いようですが、どちらもガラスはガラスですので、何らそれらに違いは一切ありません。で、現在フロントガラス全体にシリコンルーブ DX が施工ができました。その直後の様子を見ていますが、こんな感じですね。このようにシリコン安定ボディであっても施工直後はこんな感じで多少ムラが出てきます。で、このあたり分かりやすいですかね。ムラが出ています。で、ある程度全体に施工ができたら、噴霧器を使って綺麗なショップタオルに切り替えて、あとは普通の水洗車を行うだけです。本当にシンプルです。何ら難しいことは一切ありません。施工の様子は一部早送りでお届けしていきます。で、軽く水洗車ができて最後に水分を吹き上げている状態です。で、こんな感じです。どうでしょうか。現在カメラを手持ちに切り替えて現状確認していますが、全くシリコンのムラがないということがこの映像でよくわかると思います。こんな感じに仕上がっています。まあ今回のフロントガラスへのシリコンルーブ DX の施工の様子を見ていただいた通り、何ら難しいことは一切ありません。フロントガラスに KF96 シリコンや今回のシリコンルーブ DX を施工すると、ガラスがギラギラして危険ともよく言われることがありますが、そんなことは一切ありません。明日か明後日に雨の予報になっていますので、そのあたりに関しても後日走行映像で紹介していきますので、そちらの映像もお待ちください。で、現在施工直後の撥水状況を確認していますが、噴霧器散水でもこれだけしっかり撥水できているってことです。素晴らしい撥水能力です。噴霧器の散水でこれだけ撥水できているってことは、実際に少量の雨が降ったとしてもしっかり撥水してくれるっていうことです。で、現在シャワーに切り替えて散水状況、撥水状況を見ていますが、こんな感じですね。バチバチ状態です。シリコンは元素記号で言うと SI で、ガラスの元素記号も SI で、シリコンとガラスはとても相性が良いということです。
で、現在フロントガラスにシリコンルーブ DX の引きの映像の撥水状況を見ていますが、この通りしっかりバチバチ撥水に変わっています。素晴らしい撥水能力ですよね。これまでの検証の結果から言うと、 KF96 シリコンよりもシリコンルーブ DX の方が耐水性と耐久性が上がっているということが分かってきています。で、次はリアガラスで行っていきますね。ついでにこちらも行っていきます。で、現状の撥水能力を見ていますが、こんな感じですね。シリコン安定ボディともなってくると、4ヶ月経っていてもこれだけ撥水できているってことです。で、次はこの部分をシャワーで散水していきます。現在シャワーで散水していますが、これだけバチバチに撥水できているってことです。で、この後はこのリアガラスにも先ほど同様にシリコンルーブ DX を施工していきますが、何ら変わりは一切ありませんので、ここでそもそものシリコン洗車の誤解について説明を行っていきます。シリコン洗車の誤解については何度も何度も言っていますが、シリコンを1回や2回の施工で成果が出るものでは一切ありません。シリコン洗車は最低週1、3ヶ月のシリコン洗車を行ってこそのシリコンボディとなってきます。ですので、シリコン洗車を継続する自信がない方はシリコン洗車をしないでください。巷に売っている撥水コーティング剤とは根本的に違いますので、その点は十分に理解されて注意してください。何度もそのように言ってはいますが、そのことを忘れて他のコーティング剤と比べてシリコン洗車の評価をされている方がほとんどのようです。またこれも先ほど少し触れましたが、後日走行映像もアップしていきますが、フロントガラスに KF96 シリコンやシリコンルーブ DX を施工するとギラギラになるという意見ですが、これも1回や2回の施工だけでならそうなることも稀にあります。そのようになる原因はシンプルにそのガラスが油膜や鱗で汚れているからです。シリコン洗車の基本はシリコンの持つ離型性能で、車についた頑固汚れを徐々に取りきれいにしていくことが本来のシリコン洗車の姿です。そのことを度外視し1回や2回の施工だけならそうなることも冷静になれば分かってくるはずです。何せその間の工程を無視していますので、そうなってきます。ですので、あくまで最低週1、3ヶ月の時間が必要とされています。これはあくまで目安の時間となってきて、車には個体差がありますので時間には前後があります。で、要するに言いたいことは、ガラスにシリコンや今回のシリコンルーブ DX を施工してギラギラになるのはシンプルにガラスがそれだけ汚れているからです。シリコンは汚れに反応してムラが出てきます。逆に言えば、汚れていない状態ですとシリコンのムラも一切出ないということです。だからギラギラになるということですね。またおそらく今回のような動画をアップするとワイパービビリに関するコメントも来るかなと思っていますが、それに関してももうすでに動画をアップしていますので、そちらを参考にしてみてください。結論を先に言うと、あることをすればワイパービビリの解消も簡単にできてきます。おそらくですが、ワイパービビリシリコンで検索するとすぐに出てくるかなと思っています。で、現在一通りガラスにシリコンルーブ DX の施工が終わりましたので、その直後の様子を見ています。そしてこの部分ですね、ミトソー樹脂やこのゴム部分にもシリコンルーブ DX が施工ができますので、ついでに行ってみました。こんな感じですね。どこにでも安全に使えるのがシリコンであって、シリコンルーブ DX ってことです。で、施工直後の様子をカメラを手持ちに切り替えて現状確認していますが、この通り全くどこにもムラがないってことがこの映像でよくわかると思います。全くシリコンのムラがないですよね。これが真のシリコンボディとなってきます。現在太陽光がしっかり当たっていますが、全く油膜や鱗が確認できないというのがよくわかると思います。めちゃめちゃ綺麗なガラス面になっているってことです。まあ普通、もし仮にガラス面に油膜や鱗がある状態で太陽光を当てるとすぐにその状態がわかるものですが、現在全くないってことがこの映像でよくわかると思います。めちゃめちゃガラスが綺麗であるってことです。確かにシリコン洗車は時間がかかりますが、シリコン安定ボディになってくるとその後は水洗車のみでこの状態になってきますので、まあどちらが良いのかっていうのは
ご自身で判断してみてください。シリコン洗車は継続にしか成功の方法はありません。で、次にこちらのタイヤの方にシリコンルーブ DX を施工していきます。現状のタイヤがこんな感じですね。茶色くなっています。まあこのタイヤが茶色くなっているのは今回の検証のためにずっとタイヤコーティングをせずにいたからです。普段からしっかり手入れをされている方だとなかなかこのようにタイヤが茶色くなることも少ないかなと思っていますが、今回はあえて茶色くしています。で、これからこの部分にシリコンルーブ DX を施工していきますが、施工前の様子をカメラを手持ちに切り替えて現状を確認しています。このあたり結構ひどいですね。茶色く変色しています。では実験的にこの部分にシリコンルーブ DX こちらを施工していきます。ではまずはこのあたりにシリコンルーブ DX を施工するとどうなるのかというところを見ていきます。現在直接スプレーしています。シリコンルーブ DX はスプレーして最後にこのようにハケで伸ばすと綺麗に仕上がってきます。で、現在ハケを使って軽く伸ばしている状態です。もうこの状態で黒黒状態に戻ってきましたよね。一瞬です。で、この箇所シリコンルーブ DX が施工ができましたので現状確認しています。で、この差ですよね。ここは行っていません。全く違うってことがこの映像でよくわかると思います。で、この部分にもシリコンルーブ DX スプレーしていきます。で、スプレーできたら先ほど同様にハケを使って全体的に均一に伸ばしていきます。まあこれだけのことですね。で、最終的にこの通り全体的にタイヤ全体にシリコンルーブ DX を施工しました。全く違いますよね。もともとこれだけ茶色く変色していましたが、今回スプレーするだけでこのようになったってことです。で、ここまで見ている方からするとタイヤにシリコンルーブ DX を使っても問題はないのかと感じているかもしれませんが、問題は一切ありません。というのも、そもそもシリコンルーブ DX は無溶剤タイプですので、油性タイプのタイヤコーティング剤などと比べても安全であると言えます。シリコンルーブ DX は無溶剤タイプです。また多くの市販剤のタイヤコーティング剤にもシリコンが多く使われていますので何ら問題はありません。先日はこちらでも人気のウルトラハードタイヤ用との比較検証を行って、その動画でも詳しく説明はしていますので、気になる方は一度チェックしてみてください。で、現在アングルを変えて施工直後の様子を見ていますが、この通り黒黒ツヤツヤ状態になっていますよね。施工直後はこんな感じになっています。で、こちらの映像が施工後3時間経過した後の映像となっています。こんな感じですね。3時間経ってもこんな感じで黒黒になっています。そして垂れてくるってことは一切ありません。結構いい感じの黒黒状態になっています。で、気になってくるのがシリコンルーブ DX のタイヤへの耐久性に関してだと思っています。で、こちらが10日後の様子です。10日経っていますが、こんな感じですね。どうでしょうか。結構黒いですよね。確かに施工直後のテカテカ感がなくなってはいますが、それでも黒さが十分にあって、自然な感じの黒さを保っています。この10日間で約2回ほど雨が降りましたが、この通りです。で、次は10日後のシリコンルーブ DX タイヤへのコーティングの撥水状況を見ていますが、こんな感じですね。10日経ってもバチバチ撥水になっています。素晴らしい耐水性と耐久性ですよね。どのようなコーティング剤であっても徐々にその効果は薄れてきますが、10日経っていますが結構しっかり撥水が効いている感じがあります。で、現在引きの映像で見ています。で、最後にボディの状態の撥水状況を見ていますが、こんな感じですね。素晴らしくないですか、この撥水能力。今回はシリコンルーブ DX はマルチに使え、様々な箇所に使えて、しかもそれが1本500円でコスパ最強になり得るのではないかなということで、ここまでシリコンルーブ DX を紹介してきました。こんな感じでこのチャンネルではシリコン洗車関係の動画を多くアップしています。今日の動画が役に立った、もしくはためになったって方はグッドボタンもお願いします。本日の動画は以上となっております。本日も最後までご視聴ありがとうございました。